Hi everyone, how is going? It's me, Takeharu. Please call me Tyler. So today is January 19th. So, by the way, something interesting happened today. So exactly, it's not today. It was the other day. So, the news who was surprised is about Mr. Nakata's YouTube channel. So I thought it's exaggeration. So to make such a face, so does his channel have to get license? If his channel is public, national channel, he need license. He has to get license. But every YouTube channel don't have to get license. Don't have to have license. So and he is comedian. His channel is variety, comedy show. For make everyone's laugh. His channel is not a news channel. If his channel is a news channel or education channel, he has to say a true thing. The other day, he said that case of transmit information. So responsibility. But I thought these channels are have specialist or position of responsibility. Mr. Nakata's channel is for make everyone laugh and make interesting to problem. So shall we
more relaxed. I thought Japan is so peace. Let's get started. はい、という感じですね。ちょっとグダグダになっちゃいましたけど、途中で。まあ今日1月19日ということで、まあちょっと、面白いことが今日起きて、今日起きたというか、正確にはつい先日のことなんですけども、まあニュース、ヤフーニュースで、びっくりしたのが、オリエンタルラジオの中田敦彦さん、あっちゃんがやってる YouTube チャンネルに関する、ことで、まあフェイクじゃないかっていうことで大騒ぎして、まあ炎上みたいなところで騒いでたんですけども、まあ正直僕は大げさだなと思ったんですよ。こんだけ騒ぐほどのことですかっていうことを思ったんですね。というのが、YouTube でチャンネル配信、まあ彼の、チャンネルに限らず配信するのに、ライセンスって必要ないですよね。例えば、まあ、実名上げてどうこうではないですけども、NHK とか、フジテレビとか、TBS とか、テレ朝とか、テレ東とか、いろいろテレビ局、民放も含めてありますよね。ああいうのはなんか法律だったりとか、いろんな公共性のことがあって、まあ、免許制ってなってますけども、YouTube の場合は、まあ、もちろん必要ないですよね。まあ、もちろんそれは例えば、まあ、仮にですよ、ライセンスが必要だとすれば、公共性の高いものだったりとか、まあ、国営のもの、公共のものですよね。が、やっぱり、まあ、もし仮に必要だとすればですね、だと思うんですけど。で、ただ、ほとんどっていうか、すべての YouTube チャンネルはライセンス必要もないし、まあ、なんでしょうね、規制じゃないけど、公序良俗に反するものじゃなければ、で、まあ、誰でもこう配信ができるっていうものですよね。で、あとは、彼はコメディアンです。まあ言ってしまえば、まあ芸人は、まあ芸人ですね、日本語で言うところ。で、非常にその、彼のチャンネルっていうのはバラエティだし、非常に多様性がある。あとは、まあ、これは結局基本的に彼が何をしたいのか、まあ、笑わせる、面白く思ってもらえる。もしくは、彼も番組で言ってましたように、まあ、問題提起っていうか、こういう問題とかこういう課題があって、まあ、こういうふうに考え、とっかかりっていうかね、面白おかしくとっかかりをつかんで関心を高めるために出してると、配信してるということですね。で、彼は、以前別の番組っていうか、別の時に、配信する人は責任を持って配信しなくちゃいけないっていうふうに配信してたのに、まあ、論点っていうのが、YouTube で言ってる内容がもう間違いだらけだっていうところなんですけども、彼が言ってた、僕が思うんですね。彼が言ってたっていうのは、その自分のスタンスですとか、配信するその、まあ対象であったりとか内容、スタンス、こういうスタンスですよっていうのをはっきりさせた上で、例えばその、教育系のチャンネルとか、もしくはその、まあニュース番組とか、っていう場合にはもちろんその真実っていうか、そういうのを突き詰めてしっかりした正しい情報を配信しなくちゃいけませんと。あとは、まあ、そういう立場にいるとですね、まあ、例えば、どこかの大学の教授だったりとか、その専門家、なんとかの分野の専門家が言うにあたっては自分の言動にはやっぱり責任を持たなくちゃいけないと。ただ、彼は芸人だと。僕いつも、そうなんだ、あ、それ面白いなっていう感覚でしか見てないんですよ。で、仮にそれが事実関係として間違ってたとしても、あ、そうなんだっていう感じで、まあ、信じるのは自分自身なんでね。信じる信じない自分自身なんで、あと自分で調べて自分で決める。世の中すべて自分で自己責任の原則ですから。そこまでかなっていうふうな感じなんですね。まあ、つまるところ、彼はもともとの本当のスタンスが芸人だし、楽しんでもらう、笑ってもらえる、面白おかしくっていうそのコンテンツを提供するっていうのが、もう本来の主体でしょうから、その延長線上として、まあ、教育系のいろんな課題、いろんなカテゴリーでもって、石を投げかけて、まあ、関心を持ってもらうっていうところに主眼が置いてるんで、まあ、情報の正しさっていうのはもちろん大事なんでしょうけども、もう一言一句というかね、そういうその大学の学者とか、その道のスペシャリストが言うようなことを言ってしまえば、もう何でしょうね、学術的な番組になって、
1のことをこう簡単に分かりやすく言おうと思っても5とか10とかなってしまうんで、本当にざっくりと、だからエクストリームって言ってるとか、まあその専門家から見たらね、ここが違うよ、そこが違うよっていうのがあるかと思うんですけども、そんなに目くじらを立てることかなと、問題視してニュースになって大炎上するようなことなのかなと思いますね。もうなんだろう、もっとみんなリラックスしようよっていうか、せちがないというかね、そんなに問題視っていうか、吉本のね、謹慎もそうですけど、別に法を犯したわけじゃないし、それは良くないことですよ。まあ、反社とつながりがあるのは良くないことだし、知らなかったでは済まされないのかもしれませんけど、まあ、本人が反省するんだったら、まあ、1週間とか10日ぐらいは仮に謹慎するとしてもね、それぐらいでいいんじゃないかなと思うんですけど、まあ、例えば覚醒剤持ってて、してたとなると、法律に違法なことなんでね、別問題ですけど、あくまでも道徳的な問題とか感覚的な問題だから、別にいいかなと思うんで、今回の件もそうですけどね。もう日本って平和だなと思いますね。こんだけなんだろう、こう、俗な話題っていうんですかね。ワイドショーが、その、メディアを賑わせてるって日本ぐらいなもんだと。まあなんかで聞いたことあります。まあコメディア、まあね、だと思うんで。まあそんな感じです。僕はまあそんな感じと思ったんで、ちょっとまあ、英語に直して、正しいかどうかわかりませんが、言ってみました。ありがとうございました。ここ違うよとかっていうのがあったらコメントをお願いします。あと、チャンネル登録、それからグッドボタンもお待ちしております。Thank you for watching this video. Could you please subscribe? See you next time. Bye!